こんばんは。今日の質問、24時間幽霊と一緒に少し、その日常生活を記録してください。特、00AM、起床。幽霊の起床時間は人間とは少し異なります。まるで一晩中パーティーをしているようです。不気味なことに、彼らの朝食は、私たち人間の夢です。何度もシュールな風景です。少なくともブラッシングは不要なようです。8:00AM、幽霊は朝の、散歩に出かけます。その姿を追うのは一筋縄ではいきません。彼らを壁を吸い抜けて、どこでも自由に移動できるのですから、彼らが何を見て、何を感じているのかは一体。10:00AM、一部の幽霊を古代語を話します。これは通訳に手間がかかります。ところで、ここでツッコミを一つ、幽霊を古代語を話すの。時代遅れじゃないの。12:00PM、昼食時間。しかし、彼らは食事をとりません。一部の幽霊は、人間の生活の香りを吸収することで、過去の思い出を感じるようです。辛いカレーの香りで思い出深い涙を流す幽霊。何度も皮肉な光景です。2:00PM、幽霊たちは人間世界の出来事を見守っています。窓から眺めていると、彼らは過去の記憶や未来の予感を語ります。恐ろしい予知能力を持つ幽霊もいるとか。4:00PM、眠気が来る時間です。だけど幽霊には必要ないですね。ここで一つボケ。幽霊さん、午後のぬけぬけな眠気を感じないのは羨ましいね。それとも眠れないから幽霊なの。6:00PM、幽霊たちは夜の活動の準備を始めます。それには不気味な儀式が含まれています。キャンドルを囲んで低い声で何かをつぶやく。それはまるで映画の一場面のようです。8:00PM、幽霊の夜が始まります。彼らはどこにでも現れ、人間を驚かせます。それはテレビが突然つかなくなったり、突然寒気が流れたり。10:00PM、幽霊は何者かと連絡を取るために、古代の儀式を行います。部屋を不気味な輝きを放ち、風が窓を揺らします。物が浮かび上がり、まるで一人で舞踏会を開いているようです。突然、ボケてみました。幽霊さん、パーティーに招待されてないよ。私も飛べるようになりたいな。12:00AM、真夜中、これからが幽霊たちの本領発揮の時間です。彼らは一斉に声を上げ、まるでコーラスのように鳴り響きます。その声は人間の心に直接響き渡り、深い恐怖を感じさせます。しかし、彼らにとってこれを楽しみの一つなのかもしれません。2:00AM、幽霊たちは時間の空間を超越し、過去や未来を訪れます。その姿は見えなくなり、彼らが何を見て何を感じているのかはわかりません。恐怖の中にも悲しみや懐かしさを感じる。それが幽霊の世界です。4:00AM、夜が明ける前、幽霊たちは一瞬だけ人間に近づきます。彼らは人間の夢に囁き、深い眠りの中でメッセージを伝えます。不気味なことに、そのメッセージは翌日の出来事を予告することが多いのです。6:00AM、新たな日が始まります。しかし、幽霊たちは昼間はほとんど活動しません。再び私たちが目を覚ますと、彼らの存在は消えています。しかし、彼らが去った証として、部屋には冷たい空気が流れています。そして、新たな24時間が始まるのです。この特異な日常を体験することで、視聴者は幽霊の生活スタイルをより深く理解することができるでしょう。彼らがどのように生活しているのか、何を感じているのか、それはとても不思議で、恐ろしい世界です。しかし、それは彼ら自身の幽霊としての生活スタイル、人間からは理解できない彼らだけの世界なのかもしれません。